パフォーマンス、パフォーマンスできる。お、ちょっと行く。ちっちゃい。ノーノーノー。もうやめましょう。少年生のメンバーだ。今の少女時代のつもりだったのか。シャバララとかやればよかったのに。竹本竹本。ああ。カイト、カイト決めてないけど。決めてないのに。アシストもしてない。誰今？ただカメラの前。なんか若干ギャンのダンス。確かに。ムンタリギャンの、ギャンのあれだな。竹本じゃない。竹本竹本。竹本って言いました。いるいる、2年で監督の友達。あー、岸貝、岸貝、うん、監督の友達、監督の友達、変なやつしかいない。塚原とかエリスグリの変なやつ。1年生ですよ。あ、そうなんだ。あ、今浪人したから1年生。あ、そうなんだ。そう、俺1回飲み行った。え、なんかとんでもないやつでしょ。あれ、そう、なんかだって、前期ずっと精神病院かなんかにいたの。あ、そうなの。あ、それはかわいそうだ、逆に。いや、かわいそうとか、え、てかなんかね、間違えられて精神病院に入れられた。あまりにも変すぎて、精神病室だと間違えられてる。そしたら素で変だった。素で変なんだけど。いや、そこら辺のあれ、どこだっけ、あれ、いきなり闇鍋頼み出したんだな、あの居酒屋で。ああ、あはず、半兵衛。あの人ですよね、竹本。あ、まだ会ったことない。あれか、女の子いるのに。幸いにしてまだ会ったことがない。え、まだ会ったことないの。まだ会ったことない。嘘。俺結構会ったことない。竹本の話。うん、マジでしょ、マジで。最近マジだ、クッシュ大変するのはクッシュの早稲田クオリティ。何、全部え、買ったやつ。闇鍋とおっぱい味。半分。闇鍋とおっぱい味とガンシャ。そう。ヤンキー計画を。ありがとうございます。